そう、そのやっぱコロナで家にいて、私はその時特に仕事もしてなかったから、生活リズムを作ることが結構難しくて、何かやっぱり私は友達との約束があると絶対約束守れる人だから、やっぱアポイントメントが欲しいなと思って、毎日その起きて大好きな仲間に会う予定がある。で、寝て起きて支度して、7時半からシールサークルがあるからって、その前に書き込むものがあるから書き込んだりして、本当にそういう意味で朝決まった時間に起きてワクワクするルーティンがあって、好きな仲間と会うっていうのは精神的にもその体のリズムを整えるっていう意味でもすごく良かったです。変化はやっぱり毎日自分のゴール、あと意図、今日はどういう意図で、その日によって違うんだけど、今日一日のインテンション、意図を決めて、で次の日にそれを報告し合う仲間がいるだけで、頑張ろうと思うし、あとその、レコード、そのやったっていう、振り返るものがある、見るものがあるから、その何も考えず毎日やってても、1ヶ月振り返ったら、私こんなにこんなこと考えてて、こんな風に努力して、こんなゴールを持って生きてたんだっていう、自分の変化も見れるし、頑張ったんだっていうものも見れるから、やっぱ自分を褒めてあげたくなって、やっぱ自分に自信がつくのがすごく良かったです。なんか、その、毎日のコツコツが、やっぱ自分の未来を作る。やっぱ自分の、昔やってた行動は今の現実であって、未来は今の行動が作るっていうのを、もちろん頭で分かってたけど、やっぱシードサークやることによって、本当に実感したので、今の仕事も、実はその将来なりたい理想像、自分像に、向かうためのステップとしての仕事を選んでるから、なんかただ単に朝起きて仕事行って帰ってきてっていう仕事、家のサークルじゃだけじゃなくて、これは必ず未来に向かってるんだっていう意識を持って毎日を過ごしてる。まあ、です。あと、まあ語学に、英語に関してだけど、英語に関しては、英語を学びたいと思ってるからこそ、英語で表現しないといけないところ。で、私はもう英語を勉強してたし、まあ勉強してる人なんだけど、やっぱバイリンガルの人に英語を聞いてもらうって、一番近道。人見知りだからこそ、こういう温かく受け入れてくれる、ミステイクすることを推奨して、ミステイクすることによって成長する。みんながミステイクして、みんなが泣いても、恥ずかしいことをシェアしても、温かく受け止めるっていうことが、グランドルール、そのベーシックのルールになってるところで、なんだっけ、人見知りの自分をもう飛び込んでいって、人に受けられる練習をしていって、行くのはもう本当にこれ以上いい環境はないと思います。なんかシードサークルでは本当に本当の自分を出してもいい場所、ジャッジされなくて、泣いてもいいし、怒ってもいいし、笑ってもいいし、自分がの一番恥ずかしい出来事をシェアしてもいいし、なんかこんなこと言ったらおかしいかなっていうこともバンバンみんな言ってるから、あ、自分の経験なんてそんなにおかしくないじゃん、大丈夫じゃんって思えるので、なんか人生の幸福レベルが上がるというか、やっぱ落ち込ん、一人で考え込んじゃうと人落ち込むけど、人とシェアしたら、あ、なんだ、別にみんなも落ち込んでることあるし、みんなもいろいろあるし、私だけじゃないんだなと思えるし、それをまた愚痴るだけじゃなくて、愚痴るんじゃなくて、それを成長のきっかけにして、内観して、より素敵な自分にみんなでサポートしながら迎えるっていう、こんな場所は他にないと思います。ぜひ、一緒にシドサークルで、なりたい自分に毎日毎日コツコツと
楽しみながら、歩んでいけたらいいです。